台風10号は九州と四国に直撃へ。台風10号の進路予想は日に日に西へと変わっていて、28日水曜日に九州や四国に最も近づく予想になりました。発達した状態で近づくため、暴風や大雨に厳重な警戒が必要です。今後の雨と風の予想を見ると、台風から近い九州や四国、中国地方では水曜日から木曜日にかけて外出が難しいくらいの大荒れの天気になるでしょう。また、台風から離れた紀伊半島や静岡県などでも大雨になりそうです。このアカウントをフォローして今後も最新の情報をご確認ください。